こんにちは、マサです。今日は日本はアメリカを取るか中国を取るか、国防権限法889条は踏み絵っていうテーマです。アメリカ政府は国防権限法889条に基づいて、来月の8月13日から中国企業5社の製品を使っている企業とは取引しませんよって言ってるんです。取引禁止なんです。中国企業5社っていうのは、ファーウェイ、ZTE、ハイクビジョン、ダーファテクノロジー、ハイテラなんですが、この5社がアメリカ政府から情報を抜いてしまうんじゃないかと、こういう恐れがあるので、アメリカ政府は禁止するんです。2019年には10万社がアメリカ政府に64兆円の物品やサービスを提供してるんで、非常に大きな影響があるんです。10万社ですよ。もちろん日本企業にも影響があるんです。日本企業もこの5社の製品を排除しないとアメリカ政府との取引ができないんです。すごく強硬な法律を打ってきたなって思うのは、これはアメリカ国内だけの話ではないんです。外国に構築しているサプライチェーン全体も対象なんです。ですから海外で中国企業5社の製品を使っていたらもうダメなんです。だからね、日本企業のように中国にどっぷり使っちゃってる企業は厳しいだろうなって思います。中国政府が許しませんよ。中国とアメリカ、どっち取るんですかって絶対言ってきます。というか、もう言ってきてます。中国の報道官が日本政府に対して立場をきちんと表明してくださいと言ってるんです。つまり、日本政府に中国取るんですか？アメリカ取るんですか？って言ってるんですよ。もちろん日本はアメリカと同盟国なんで、アメリカを取ります。自民党の親中派と経団連が圧力をかけるだろうけど、日本はアメリカを取ります。本気でアメリカは中国を排除しようとしてますから、日本がノーなんて言ったら同盟関係にひびが入ります。日本からアメリカ軍は撤退しますって言ったら、尖閣諸島は秒で取られます。最近中国は尖閣諸島周辺の接続水域に100日連続でやってきていますから、こういう状況で中国取りますって言ったら、ちょっとおかしな話になってきますよね。こういう尖閣諸島関係のニュースは一切報道されませんけどね。さすがマスコミですよ。香港の国家安全維持法とか、ウイグルの問題とか、このような倫理的な問題が多い中で、お金だけの理由で突き進んじゃっていいのかなって私は思うんですよ。では、世界では中国企業に対してどういう対応を取ってるかというと、例えばイギリスは最初ファーウェイの製品 OK だったんですけど、香港国家安全維持法の件でアメリカに同調しました。つまりファーウェイの製品はダメってことになったんです。さらにイギリス政府は自社の市場からファーウェイを排除しただけではなくて、日本政府に対しても 5G の通信網作りで協力を求めているんです。要するに一緒にファーウェイを排除しましょうって言ってるんです。今 5G の市場ではエリクソンとノキアとファーウェイが市場の8割取ってるんです。日本企業の NEC とか富士通は1%しかシェアがないんです。ですから日本政府はもっと NEC と富士通を支援しなさいと言ってるんです。時系列はちょっとわからないんですけど、日本政府は NEC や富士通なんかによる 5G の開発を支援するため700億円を投じるんです。ですからこれは非常にいい傾向かなって思います。もし NEC や富士通がコスト的にもいい製品を出したら、イギリス政府は採用するかもしれませんよって言ってるんです。ですから日本政府はもっともっと支援すべきだと私は思います。ということで今回の話は以上になるんですけど、中国と真の意味で信頼関係を結ぶのは非常に難しいなって思います。
南沙諸島の問題もあるし、尖閣諸島の問題もあるし、まあ、ウイグルの問題もあるし、まあ、非常に難しいと私は感じます。では、今回はこれで以上になります。ご視聴ありがとうございました。